海道大学獣医学部5年生の渋谷美桜です。獣医学部6年生のキムタクスです。北海道大学獣医学部といえば、明治43年東北帝国大学時代に獣医学講座として始まって以来、獣医学科を経て1952年に現在の獣医学部が創設されました。それから65年以上の長い歴史を持つ日本でも有数の獣医学教育機関です。2019年12月には北大獣医学部での教育課程がヨーロッパ水準を満たす優れたものであると認められ、イーブ国際認証を取得しました。現在も進化を続ける私たちの獣医学部について、たくさんの魅力をご紹介します。まず何といっても獣医学部では獣医師を目指して入学する学生が多いですので、犬猫といった伴侶動物、牛といった産業動物の診断や治療に関係する施設をご案内しますね。ここスキルスラボでは動物愛護の観点から動物の皮膚や内臓を再現した模型を使用してシミュレーション学習することが可能です。学生たちは実習や試験前を中心にスキルスラボで練習を重ねます。全国的にも大変有名な北海道大学附属動物病院、ここで臨床経験を積めることも大きな魅力の一つです。附属動物病院には放射線治療や MRI 装置といった人間さながらの設備が整っており、高度獣医療の現場を見て学ぶことができます。私たち学部生は指導教員だけでなく、大学院の先輩たちからもこうして実習を受け教えてもらいます。大学院が設置されている北大獣医学部では、研究室に常に大学院生がいてくれますので、学びが多く安心感があります。小動物だけでなく家畜などの大動物についても十分な実習経験を積めるのは、広大な土地と家畜保有数を誇る北海道で学ぶ意義でもありますね。こちらは北大所有の農場です。繁殖学や外科学を専攻すると、繁殖管理のような実習をここにいる牛を用いて行います。また2012年に始まった帯広畜産大学との共同獣医課程制度により、帯広畜産大学の農場や大動物施設を使用して大動物臨床や食品衛生学を学ぶ機会があります。私も5年生時に経験しましたが、広々とした農場で実際に獣医師の往診についていき、臨床現場での仕事を経験したことは忘れられない授業の一つです。最後にご紹介するのは臨床以外の獣医学分野です。今日では国境を越えて発生する人獣共通感染症や越境性動物性感染症に対応するのも獣医師の重要な役割となっています。こちらの微生物学教室では鳥インフルエンザウイルスに関する研究を行っています。ベトナムやモンゴルなど海外のフィールドに出かけてサンプル収集する機会もあり、国際性が非常に高いです。さて、まだまだご紹介しきれないくらい魅力が詰まった北大獣医学部ですが、今日のツアーはいかがだったでしょうか。北海道の恵まれた環境で学びたい学生、国際的に活躍する獣医師研究者を目指す高い志を持った学生の皆さんの入学をお待ちしています。